いいね。うついたわねんけど。ロリコンちゃうと、俺ちゃうってそやろ。もうな、この辺の子供っちゅうのはな、もう、俺らの同級生の子供やから多分ね、意味わかります？俺地元なんでね。地元やからさ、俺らの同級生の子供がいてるわけね。あんま変なこと言われんすやろ。冗談でもな。冗談でも変なこと言われんすやろ。それでは行きます。はい、お願いします。そうなの？はい、答えの方ください。暗算だよ。暗算大会ね。暗算大会。いいのね。はい、じゃあ、暗算大会。最後の問題。暗算大会ね。問題はもうちょっと短くする。3桁7いくつが5秒かな。はい、それでは最後の問題頑張ってください。はい、お願いします。はい、それでは、全部終わりました。26番から30番。見えてもしゃあないよ、それ。それではお願いします。はい、26番が2824、2824。はい、27番、3201、3201。はい、28番が3624、3624。はい、29番、映るからね、もう座らねえんだろ。お前らのせいやな、マジでな。まあすぐ言うやん、せろ。結局自分の首絞めてることになるんですよね。もう帰っていいですか？意味ないんだよ、もう。ね、俺、こんなの来てもしゃあないから。なんでっておってもしゃあないやん、それ。知り合いにインタビューしてほしかったんでしょねえ。ねえ。
リアルの知人にインタビューしてほしかったんですよ。いてない、見てもいてないよ、誰も。いや、コミ症候群で知り合いいてないやん。コミ症って知り合いおらんやん、誰も。コミ症って言うけどな、誰も知り合いおらんやん。ねえ、おったら声かけるよ。知り合いおったらな、声かけるよな。俺のトーク力見せるよな、トーク力な。俺のコミュニケーション能力見せるよ。知り合いおらんもん、ゼロな。誰も知り合いおらんもん、ゼロ。いや、おらんもん、しゃあない。偶然もなんかね、何かな、いてないよ、もうね。しゃあないですよ。時間帯悪いんからね。もう変わりますよ、もうね。もう長屋は無用なんで。一言いいですか？一言。普段ね、だから、俺が、研究資金ね。研究資金ね、ちゃんとさ、振り込んでたらさ、もっと取材するよ。わかるね？もっと取材な。もっと見せるよ。な。意味わかります？研究費用な、振り込んでたらさ、もっと、皆さんの納得いくまでね、配信しますよ、配信な。祭り配信ね。そうそう。お前ら出すもん出さんやん、そやろな。出すもん出さんのにな、そやろ。そんなんおられん、いつまでもな。そやろ。そういうことね、はい。帰りますね。おねだりちゃうよ。狙ってないよ。狙ってないよ。ただ、もっとな、祭り配信してほしいやんたらな、出すもん出さんかったらあかんってことですよな。誰がすんのアホな。だから言うてるやん、普段な。あんだけ言うてたのにな、せろ。ね。ちゅうかな、このガチの話、マジの話だけどな、ちょっと待ってな。マジの話な、もう子供多いから、子供な。中学生の女の子多いねん、子供とかな。もう、だから、万が一さ、映してもて怒ってきたらあかんやん。今から。迷惑かけたらダメでしょ。ね、そういう問題もあるんですね、撮影のね。迷惑防止撮影っていうのかな。迷惑撮影っていうのかな。そういうこともあるしね、もう、ああいうとこで撮影できる、もう配信いつまでもできないってことだよ。そう。ロリじゃないけど、だからそういうこと、細心の注意払わなさせろ。せろ。
なんでドストライクなんロリコンがさ、ねえ。なんでドストライクなん俺細川と一緒すんなよ、マジじゃない。おい、おい、おい。細川、必要警備ちゅうかな、必要警備のな、お前、細川と一緒にすんな、こら、ほら。なんでドストライク、俺がドスってなんでちっちゃい子供な、俺がストライクなわけね。頭おかしいんじゃん、ほんま。一緒にすんな、マジな、お前、細川と一緒にしとったマジでな。俺、モラルあるからさ。一人ぼっちって当たり前です。俺別に祭りって知らんかってんけどね、大体。ただの通りすがりやん、なんで一人ぼっちが一人で行ったらあかんの意味わからんよ。田舎やよ。だからなんね。田舎ですよ。なんか問題あんのなんか生きていく、なんていうの、なんか人間的にさ、なんか、問題あるわけ問題が生じるわけですか生物学的にね。生物学的、なんか田舎に住んどったらね、生物学的になんか問題生じるわけですかこれ。ね。JC 来てるからね。映したら怒られるんだよな。
映したら怒られるやん、そやろ。通報するの、そやろ。あんまりむちゃくちゃ可愛くなかったよ、今の。言うと悪いけど。今の中学生な、あんまりむちゃくちゃ可愛くなかったよ。いまいちゃったよ。また笑うでな。単線とかな。レール一本とかで笑うやろ、アホな。もう。何がおもろい単線でさ、ねえ。人口密度に比例した、あれやん、運行の仕方やんか意味わかるね。ね単線ってさ、人口密度に比例してるやん、せやろね。人口密度低いのにさ、なんていうか、そうよ、日本三本でさ、レール作ってもしゃあないやんか、そうやろね。そうやろ何がおもろいんせやろな。何がおもろいんせやろアホみたい、あんまりアホみたいなことで笑っとったらあかんねん、マジやな、そやろ。トイレやの、ちょっと待って。トイレ映してほしいですか、どう世界遺産ちゃうトイレ。見てほしい。どうぞ、見たいですかね。バンになれんからね。ここやったらバンになれんの。くっさ。くっさ、これね。くっさ、これ。もっちょく見ね、これ。水なんかないもん、ゼロ。水ないもん、ゼロ。
見えます皆さん。ちょっとエラー生じて、あれなんですけど。エラー出てない。これま、こんな感じね。手洗い場ね。男女兼用があったもんね。うわ見て、カエル、見て。これカエル、見て。便所にカエルよ。見とけよ。カエル。あ。便所にカエルおったんやけど、なんなんこれ。ほら、いっぱいいるカエル、見て。ここ、しょんべん機ですよ。小便器にカエルいてるんで、しょんべんがやるんだよ。小便器のここにカエルいてるんだよ。なんなの汚いこれ。ほら。小便器にカエルいてるよ、これ。なんなのこれ。どんなとこだろ金田浜もびっくりやろ。金田浜もびっくりやんだろ。なんなんこれ。ここカエルの。いっぱいカエル見てるだろ。カエルの巣窟やんだろ。どうやかな。臭いよ。金田浜です。皆さんね、大便器ね、大便器見たい気持ちわかるんですよ、皆さん。大便器ね、大便器見たい気持ち、なんかわかんないけど、見せたら番になるんで、これね。すまないけど、もう、これもう、ニコ生の規約なんでね、いっぱいいてる。カエル入ってるやん、便器の中。アホやん。カエル便所飛び込んでるやん、アホやから。カエル便所飛び込んでるやん、これ。入ってもたら終わりやもんね。脅かしたらあかんもんな。これで終わりますんで、一応ね。今日はね。よいしょ。暗いから配信してもうすぐやめるんでね。もう家近いんでね。悪いけど。いや、時間あったらやりますんで。カステラあるんでね。あれ食べてもらわなあかんの、今日中にね。できれば配信します。
肩はね、これも肩はかわいそうにね。肩のバッタですよ、これ。足なかったもん。肩のバッタね、助けようないですよ。助けようないって言ってたよ。